海と日本プロジェクト。最近ではあまり見られなくなった丸型ポスト、思いを込めた手紙をワクワクしながら投函した人もいたかもしれません。今回はそんな赤いポストを町のシンボルとして未来に残そうとした人たちのお話です。赤いポストがあるのは愛知県美浜町にある富戸小学校。体育館の脇にただ置かれているだけで、製造からおよそ60年以上経つ古びた赤いポストです。そんなポストを町のシンボルとして美浜町にある野間崎灯台に移設して有効活用できないかと考えたのが、去年現代版灯台守に就任した千式さんと佐々木さんの2人です。灯台守として活動していく中で、もっと人を呼べないかなっていうふうに考えていたところ、今回富戸小学校にこの赤いポストがあるっていうのをお聞きしまして、それをぜひ灯台でも活用させていただきたいなと思って今回お願いをしに来ました。富戸小学校では野間崎灯台への寄贈にあたり、未来のポストの使い方などを生徒が提案する授業を行いました。参加したのは4年生の代表13人です。最初に考えたのはポストの活用方法。ノートパソコンを使って各自のアイデアをたくさん並べていきます。南京錠入れるとかどうですか？もういいけど、入れてどうする？捨てる。さあ、どんなアイデアが出たのでしょう？ポストの中にお金を入れる、いいことが起きる。自分たちの大切なものをタイムカプセルみたいにするです。願い事を書いた紙を入れるです。あと続いてはポストのお化粧直しです。ペンキを使って灯台と同じ色の白に塗ります。役員かっこいい。ポストを持っていくっていうのはなんかちょっと悲しいけれど、ポストのことを思い出しに灯台へ行きたいです。実は富戸小学校は統合により閉校が予定されています。古いポストもその時にはなくなる運命にあったのです。でも野間崎灯台に移ることで、みんなの記憶とともに町のシンボルとして輝き続けるのです。美浜町大好き。海と日本。